ちらのヤリスクロスで YouTube が見られるということなので、早速試していきたいと思います。ジャパンカーレスキュー就職したい企業第1位、ジャパンカーレスキュー広報部エリです。今日はこちらのヤリスクロスの純正のディスプレイオーディオで YouTube を見られるように機器を設置したっていうことなので、実際に見ていきたいと思います。それでは早速中に乗り込んでいきたいと思います。それではヤリスクロスに乗り込みました。早速ブレーキを踏んでエンジンスタートストップをしてエンジンをかけていきたいと思います。それではまずこちらの iPhone を一度 Apple CarPlay でつないでみたいと思います。ディスプレイオーディオ用の USB の端子がありますので、こちらに挿していきます。それではこちらを挿していきたいと思います。それでは利用する。 iPhone 側で CarPlay の設定を完了してくださいと出ています。こちらも許可します。はい、ただ挿すだけで iPhone と接続ができました。ここに Google マップが映っていたり、電話ミュージックマップ、メッセージなどですね、 Google マップ、LINE、Yahoo カーナビという感じで出ています。ただしこの場合だと、以前にも動画で説明しましたけれども、 iPhone で YouTube を見ることはできなくなっています。一旦接続を解除します。 iPhone と接続してトヨタ純正のディスプレイオーディオで YouTube を見るには、新たに機器を設置する必要があります。そちらが今ここに入っています。この2つの機器が必要となってきます。ビートソニック社の IF36 というもので、 HDMI をアナログの端子に変えるというものになってます。で、あとこちらがビートソニック社製の AVX というもので、映像入力アダプターになってまして、ディスプレイオーディオにこのアナログの映像を入力するための装置となっています。で、こちらが中でつながれてるっていうような状態になります。車の中でくっつけるパーツもあるので、こういった形で設置するようになります。撮影で見やすいように取り出しています。携帯から取り出した HDMI の映像を AV か白黄色のアナログの映像入力に変換するための装置となっています。ここに HDMI の線と iPhone の線がついています。先ほどの両側が HDMI のケーブルと USB と iPhone の接続になっているケーブル。この2つを接続するために Apple から純正で出ているライトニングデジタル AV アダプターが必要です。それではここまで接続ができたら、次に画面の操作を行っていきます。まずオーディオからオーディオ選択のここの DVD というのをまず押します。そして iPhone と取り出した線をつないでいきます。はい、これで画面が映るようになりました。こういった形で画面が映ってる状況になります。では YouTube を開いて、はい、そうすると iPhone で開いている YouTube が見られるという形になります。画面で映しているだけになるので、操作自体はこの iPhone で行ってください。音は小さくしてましたけれども、もちろん音も出ます。はい、で映像を一旦アナログにはしてるので、画質自体は少し下がるかなというところではありますね。試しに隣で iPhone を流してみたいと思います。並べてみると iPhone の方が画質はいいですね。 DVD プレイヤーで見てるぐらいの画質感ですね。運転時に見るにはこれぐらいでもいいのかなというところではあります。接続の線を設置してしまえば、 iPhone で YouTube を見るのは非常に簡単だと思います。そして DVD の画面を選択すればミラーリングする形で映ります。接続時に少しノイズは入りますけれども、試しに TikTok 見られるかやってみますかね。
はい、TikTok も問題なく見られるようです。画面は縦なので小さいですけれども TikTok も見られます。いろんなアプリ見られるのかというお声もいただいてたので試していきたいと思います。まあ、登録してるだけで会員でないものももちろんありますのでちょっと試していきたいと思います。テレ朝キャッチアップは会員ではないのでおそらくこれで再生押せば再生されると思います。アベマ TV もこちらは今アベマ TV ですけれども画面小さくなりましたね。こういう感じで見られるけど小さく映るような感じになってます。デイリーモーション行ってみましょう。こちらも画面小さく映りますね。小さく映ってます。プライムビデオ見てみます。Amazon プライムビデオは全画面で見られるようです。では、TVer 行ってみましょう。TVer は一回り小さい形で映るようになっているようです。はい。今話題のモルカー見てみますかね。1話が無料なので押してみます。フジテレビオンデマンドも画面は小さく映るようです。ギャオ。一番手前に切ったもの。録画中や HDMI 出力中は再生できません。テレビ再生には AirPlay や Chromecast をご利用くださいということで、ギャオに関しては再生ができない。ロックがかかるようですね。こちらは AirPlay や Chromecast でつなぐものではないので、ギャオに関しては見られないです。はい。中国の YouTube、ヨークですかね。あんまり見ることはないかと思いますが、こちらは再生はできます。小さい画面のようです。DTV もログインはできないですけれどもおそらく再生できるのではないかなという感じですね。 Hulu も映るのというお声いただいてたのでやってみようと思います。会員ではないので何とも言えないですがこの感じであれば映るのかなとは思いますが、先ほどのギャオのようにアプリで制限がかけられてると見られない可能性もあると思います。いろいろなアプリで見ることができるというものになっています。あまりこの縦の画面でわざわざインスタグラムとか見ることはないかと思いますけれども問題なく映るっていう感じですね。インスタグラムそのものがもう縦の仕様なので横にならないので映りますがおそらく使う方はいないかと思います。携帯の電源が落ちれば画面自体も真っ暗になるというような感じになってます。また YouTube に戻ってきました。この場合はですね iPhone のデータ通信量を使っています。今は停車している状態なので停車の Wi-Fi で接続していますが走っている時は携帯の通信量がかかるという感じになります。それではもう一つ Amazon Fire TV を使って動画のアプリを見ていきたいと思います。一旦接続を解除します。後編では Amazon Fire TV を使ってヤリスクロス純正ディスプレイオーディオで YouTube やその他動画アプリを見ていきます。 iPhone にはなかったメリットや Fire TV ならではのデメリットをお伝えしていきます。最後まで見てくれておおきに。また続きも見とおくれやす。ほなねー。